最近高速ケツ叩きしてないのでしてください。え、桜餅っていう何、絶対女の子だよね。何高速ケツ叩き、俺がアメイさんのケツを叩きなんで、なん違う違う事故、違う事故です、それは事故ですね。これはもう逮捕ですね、これはこれはもう現場逮捕ですね。え、高速ケツ叩きですか、いいですか、皆さんじゃあ聞いてください。あ、でもどうしよう、俺が高速ケツ叩きっつったら俺ズボン脱がなきゃいけないですか。それはやばいっすよね。それも事故、しないっす。いや、します。いきます、お願いします、いきますよ、はい、気持ちいい。そういう感じですね、はい、ありがとうございました、これね多分ね動画で撮られてるんでね、俺がどういう風景でね、うん、普段高速ケツ叩きをしてるのかが ね, ね、もう出ちゃいましたね。後日上がってくる高質、俺がマジでケツ叩きしてるのかもしれない、はい、俺のお尻が気になって気になってもう夜も眠れませんっていう人はね、ぜひ見てください。次のね動画を楽しみにしていで次のお便り、はい、もう一回いきます、はい、ラジオネームサボーさん、サボーさん、サボーさん、はい、からメルトンさんこんばんは、はい、今年も残り少なくなってきましたね、はい、そこで今年1年振り返ってどんな1年でしたか。今年1年振り返って、はい、そうだね、まあ今年1年振り返ってね、今年ね嬉しいことに炎上しませんでした。めでたい。めでたい。それはめでたい。あのね、これね、あんま言いたくないけどね、まあ、言わないですけど、詳しくはね。まあ、ただね、俺、今年1年炎上しませんでしたね。まあ、またね、来年1年、というかまあ、こういう活動してればね、炎上というのはまあ、付き物かもしれないしね、まあ、またなんか、俺が、あ、ラジオの放送あいつ消えたなってなったら、その時はね、あいつ燃えたんだなってなってくれればいいと思います。そうだね、今年1年か。まあ、でもね、良かったこと嬉しいニュース的な感じではね、とにかくね見てくれる人が増えた、俺にその注目してくれるっていうか、やっぱそのゲームもそうだけど、俺のことをこう応援してくれたりとか見てくれる人が多くなったから、まあとりあえずね今年1年はねついてきてくれたみんなに感謝かな。マジでかっこいいねこれ。かっこいいねこれ、スターっぽいね、ぽいすごいぽいね。え、でも本当にこれ思うよ、感謝してる、うん、うん、これは本当に感謝してる、うん、やっぱねみんなが見ててこそ成り立つコンテンツっていうのあるからね、うん、うん、だから普通にこれはありがたい、ありがたいです、うん、これ上辺なこいつ内側ではそんなこと思ってないぞとかね、多分ね思ってる方もいっぱいいると思うけど、まあそこら辺はね、まあ、適当に、まあ、思っててください。はい、お便り続きあります、ありますか、またチームまたは個人として来年の抱負はありますか、はい、なかったら好きな食べ物でも教えてください。食べ物はコロッケ、はい、ありがとうございます。まあね、チームとしてそうだね、とりあえずねプロリーグっていう、まあ競技、まあ俺も一応ねプロゲーマーですよ、こんな喋っててくっちゃべってお尻叩いてたりするんですけど、まあ一応ねプロゲーマーなんですよ、はい、ケツ叩きプロゲーマーとかじゃなくて、まあ普通にねこう競技シーンで戦う FPS のプロゲーマーなんですよ。かっこいいイケメンみたいな、こうすごくスーパースターみたいな、スポーツ選手みたいな存在なんで、俺もね一応だから、まあそういう中で、まあ目標といえばやっぱりねプロゲーマーらしく本当にこれは真面目にプロリーグ進出したいなと思ってるし、やっぱりこう今は結構そのそうだね、まあ一応ワンツーバトルドッグスって俺のやつって5人で1組のチームで1つのチームだから、その5人で何か1つ来年は1個成し遂げたい、うん、それが1つだね、うん、これマジの、うん、5人で1個、はい、これは俺だけとか 2,3 人とかチーム 2,3 人でとか2人でとかじゃなくて、本当にこれはマジで5人もう全員で1個成し遂げて、1個のこと、1個のことに対してみんなでこう向かってゴールしたい、そう、これがね、うん、俺の人生の中でやっぱないんだよ、まあ、部活もなんやかんや俺の大好きっていうか、こう面白かったすげえ面白先輩みたいな人が抜けたら、なんか部活おもんねえわみたいな感じになって、団体行動って俺全然こうそっちのけっていうか、もうなんかもう別にあの人いなかったら面白くねえし行かねえわぐらいの勢いでダブルス組んでても普通に余裕でバックレたりとかしたりとか、結構そういうのもやばい、ダブルスでバックレてな、ダブルスでバックレたらもうそいつシングルスなんでもうぐらいの勢いでだったんですけど、でもなんか動画投稿とか俺もこうやって本気で自分のこうやりたいこと成し遂げたいことっていうのを本気でやってたら、そういうのってやっぱ失礼だなって
やっぱ感じてきたんだよ俺も大人になって、うん、中学高校の時そういうのばっかやってたから。でもそういうことをやってたらやっぱ今のチームって俺にとって大事で、やっぱずっと練習したりとかしてるし、みんなもやっぱ頑張ってるから、やっぱ俺のこう今のこの人生の中で5人で一つ何か成し遂げるっていうのは俺の中で欲しいなと思ってる。それが俺のこう今の人生の中で一つの成長につながるんじゃないかなと思ってる、うん、俺に足りないのは多分そこなんだよね、うん、団体で何かをやる、それが足りないと思っております、はい、すげえ真面目だけど、じゃあ頑張りましょう。それがね、抱負5人で何か一つ成し遂げる、はい、頑張りましょう。